の下を上がってきまして、こんな感じ、ずーっと続いていってます。向こう側が、登り口というか高砂市街の方ですね。でずっと振り返ると、こっちがずっと、尾根で山の稜線をずっと舐めていくようなコースです。あそこの岩肌も面白いんですけどね。人が撮ってますね。さあ、では